朱雀をアッシュフォード学園の生徒会に入れることには成功した。あとは黒の騎士団の仲間にすればいい。いかなることがあってもナナリーを守る騎士として動かすことが可能になる。しかし俺の正体は秘密にせねばならない。ゼロは記号であるからこそ自由に動けるとすると、朱雀の過去を材料に交渉し説得するか。